小太郎は人よりちょっとのんびりしてるだけです。ごめんな小太郎。そうだよ、そんなのあっていいことだなんて思えない。ウサイダさん、みんな一体何が。ミュウちゃん、おかえり。ゆでたこだ。たこ、たこしさん、みんな一緒に遊ぼう。ごめんな小太郎、昔々あるところに、ちゃシンデレラな。アジョなんか嘘っかなんだぞ。ピーロは本物なんだからな。ピーロのが嘘っかです。魔女さんはちゃんといます。うっ、結構ね、どうした小太郎。本当におばあさんは魔女かもしれないなんて、ちょっとだけ俺まで思う。小太郎、アリさん追いかけるのはいいけど、一人で外には行くなよ。うん、ちゃんと行くから。猫でも見つけ、のえ、ネズくん、ちょちょ、いらない。にちゃぶった。ほう、え、早く逃げろ。早く。今日もぷよぷよで本当にかわいいね。あ、ごめんごめん、井戸端さんもプリプリしたいよね。順番でいいから。リュウちゃん、自分の弁当持ってくの忘れちゃってんじゃん。ま、そのうち気がついたら取りに来るか。うん、ああ、自分がリュウちゃんとこに弁当届けに行くってか。いただきます。さて、リュウちゃんとこまでお使いよろしく。気をつけてな。なんだこの小さい生き物。先生呼んできた方がいいかな。あの大事そうに持ってる弁当らしきものを見ろよ。初めてのお使い。コタ、自分で似たとこ行く。めちゃくちゃ出してよ、チキショウ。そいつがシェアハピシェアハピって聞かれて、中身はこぼれてないから心配すんな。おめちゃあがと。なんかちっちゃいのが来てるけど。どうしたんだ小太郎。ちょっとだけ嘘をつくのは許してくれよな。ありがとな小太郎。あっちで一緒にお弁当食おうな。うん、おいしいな。お姉ちゃまお顔が真っ赤です。いい加減なこと言わないでちょうだい。お姉ちゃまお顔赤いわ。私があそこに行かないのはあの人がいるからで。リサイダでしか、それともハヤト兄ちゃま。ユニーちゃまが嫌いなの。そうですか、イノ姉ちゃまがユニーちゃまを嫌いなのはよくわかりました。小太郎、俺とあっち行くぞ。俺もする。風なんか俺がやっつけてやる。俺も風なの風や。小太郎、お前こんなところで何やって。たくちゃん、あっち。たくくん、こんなところでどうしたの。よう、たこだ。大丈夫です、気にしないでください。
湯冷めする前に決めろよ、小太郎。うどれがいいか決まったのか。こった、もう寝ん。いい子で寝てろよ。よし、やっぱりちゃんと断ろう。兄ちゃん、でもちゃん、ばっちゃんの薬。そんな理由で兄ちゃん置いてどっか行くなよ。さっさと話せ。どこで聞く気なんだ。小太郎が返事でうなずいて頭打っただけ。小太郎早く行こうぜ、わたび食うぞ。まだ食べないのか。うん、リュウちゃんも泳いできていいよ。あの、小太郎もまだ海に慣れてないみたいだし。海は全然怖くないからな、小太郎。ちょっ、タカ、かかる、かかってる。よかった、これなら小太郎たちも楽しめそうだ。みんなに特別にジュース買ってきてあげたから、落とさないように飲みなさい。何飲んでんだ。うわあ。な、小太郎。って遠いよ、そっちもう砂利だぞ。ちょっとあっちで貝殻拾ってきます。暑いから気をつけてね。本当に暑い。お兄ちゃんなら今海に入ってるわよ。小太郎くん。兄ちゃん。一体どうしたんだよお前。小太郎ももう戻るぞ。小太郎、こんなに早く行ってもまだ先生来てないだろうし。うっ、よこ。本当だ、もう殻が割れて動いて。うっ、大丈夫、休憩してるだけよ。そうさせてもらって、今は保育ルーム戻ろう。こいつ、一丁前に生まれたばかりのひよこ見て感動しちゃってるんだな。その感動なら俺も知ってるよ、小太郎。幸せで胸がいっぱいになったんだ。ほら、早くみんなにも教えに行こう。ひよこ出してんなら窓くらい閉めとけよ。小太郎、もう大丈夫だよ。ひよこ。鶏になるまでぴょこぴょこ並んで大きくなろう。このようなこともあろうかと、緑様のお世話もできるよう私は勉強済みでございます。うん。小太郎様。さっちゃん。小太郎様。うん、あの、それじゃあ私とお手手つないでもらってもいいかな。うん。あれ、か、すごくかわいい。鹿島くんの弟だから。こういう子なら一緒にいても平気かもっていうか。